ビ。あなたはどうですか？1、物忘れがひどい。2、理解・判断力が衰えた。3、時間・場所がわからない。4、人柄が変わる。5、不安感が強い。6、意欲がなくなる。いくつか思い当たることがあれば認知症かもと疑いましょう。今日の探しテレビは地域で支える認知症の話題です。ご案内は探し役所高齢福祉課の添島さんです。お願いします。お願いします。最初に認知症とは、様々な原因により脳細胞が少なくなることで記憶・判断力などに障害が起こり、生活する上での支障がおよそ6ヶ月にわたり継続している状態のことです。佐賀市の高齢者における認知症の方の割合は、佐賀市の高齢者のおよそ8人に1人が認知症と言われています。認知症は特別な病気ではなく、私たち自身や家族など身近でも起こりうる病気です。佐賀市ではどんな取り組みを、まずは地域で見守る。私たちはお達者本舗の認知症地域支援推進員です。佐賀市内には15カ所のお達者本舗があります。認知症に関するお悩みや相談はお住まいの地区のお達者本舗の認知症地域支援推進員にご相談ください。私たちも認知症を正しく理解すればサポートできるかも。だから認知症を正しく知りましょう。市民公開講座認知症サポーター養成講座は令和2年1月24日に開催。場所はアバンセホール。参加は無料です。こちらのオレンジリングは認知症サポーターの証なんです。